皆さんご機嫌いかがでしょうか。爽快キックです。今回もね、任天堂スイッチ版ダービースタリオン実況を始めていきたいと思います。今日もゆっくりまったりと始めていきましょう。本日はね、冷たいお茶をいただいております。さて、昨日ね、イケメンの甥っ子自慢をしたんですけどご覧いただけましたね。いや、甥っ子ね、ね、一見お金持ち風に見えると思うんですよね。写真見たらね、今やっぱり若い子たちは、まあ iPhone とか持ってるじゃないですか。まあそれも来る、まあね、そんなお金持ってないのに iPhone 持つんだよね。それで、やっぱりその iPhone って言ったら、その、ね、カメラ機能が充実していて、あの写真とか多分友達が撮ってると思うんですけど、やっぱりすごい上手い子がいるみたいですね。なんか写真のね、撮り方とかね。みんなそういうことをだから勉強してるのかな、最近の子はね。なんかね、写真集みたいなね、感じになってると思うんですけど。ね、まあそれでね、お金持ち風に見えると思うんですけど、まあ、そんなお金持ってないと思うんですよ。俺らもね、最近ね、なんか、さあ動画ね、部屋の動画とか上げてますけど、ちょっと部屋綺麗にしたんでね、お金持ち風に見えませんか、なんとなく持ってませんからね、持ってませんからね、全然勘違いしないでくださいね。見せてるだけですよ。さて行きましょうか。まあ、今回ね、クラシック、まあ、ダービーまでやれるかな、どうですかね。まあ、それで次回、宝塚ということになりますかね。ね。はい。まあ、やっていきましょうか。カツオくんがね、ちょっとダービーは苦しいかなという感じで。まあ、サツキ賞直行ですね。ちょっと賞金が足りてないんで、出れるのかなというね、果たしてね。まあ、ちょっとダートやっていきましょうか。スタミナが足りない印象だからね。よし。5G もね、ちょっと、ね、オーシャンステークス6着だったんですね。1000に合わないのかなね。まあ、高松並木記念目指してやっていきましょう。ダービー教 CT の方がいいかな。ダービー教 CT 出すか。そっちの方がいいよね。まだ隙間重賞取ってない重賞をね、取りに行きましょう。まあ、去年ね、マルチャンピオンシップ2着したんですよね。まあ、人気はありませんでしたけどね。いい競馬でしたよね。あ、それで、ノーノーの順調ですね。もう芝やるしかねえよっていうね。よし。まあ、甥っ子のね、唯一の欠点は、妹が、お金持ってないことだって言ってましたけど、まあ、そんな勉強もできないか。まあでもね、すごい、ね、性格もね、優しいからね、本当に。強く優しくとは、まさに、あいつのためにある言葉じゃないのかと思いますね。また自慢たらしいね。ごめんなさいね、なんか。自慢はやったらいけないよっていうね。ちょっと待って、愛ちゃん。ごめんなさいね、5G。まあ、愛ちゃんはね、ダート重賞があるんで、ダート重賞出てもらいましょう。まあ、フェブラリーステークス勝ちましたね。G1 馬なってくれたんで、まあ、最高ですね。最高の勝ち方ができたなと。マーチステークス取ってるんで、まあ、ダービー級 CT 行かせるか。ね。行かせるか。ね。二頭出しでいいや。よし。あ、それで飯屋はね、予定通り、ね。高松の駅に行かせましょう。ね、普通の短距離馬になってしまったなっていうね。ね、かなりスピコメ馬がね、もうちょっと期待したんですけどね、この馬に関しては。まあ、そこまでね、スタミナが持たないなというところで、まあ、ジパングもね、お高いで引退させましょう。まあ、守護馬に上げてね、血をね、アバンチュールの血をつなげたいなと。よし。まあ、行きましょうかね。よくしゅー。さて、ジパングもね、順調に来てますよね。まあ、G1 にね、強い、エミジパングですからね、最後一発穴開けたりしないかな。
はい、飯屋もね順調に来ております。ね、ちょっとウォールシェルフ買ったんですよ。それでちょっとシービスケットの本と寺山修司さんの馬破れて草原ありとファイナルファンタジー16と、それで100円ショップで買ったね、あのサボテンを飾ってるんですけどやっぱり100円ショップってすごいですよね。ほんと最近結構利用していてびっくりするな俺。うん、ね、お菓子とかも100円ショップで買ったらね結構いいの買えるし、うん、すごいなっていうねこの前なんか100円ショップディスったっていうかね、中華製が多いよっていう話をしたんですけどね、やっぱすごいね100円ショップはな。うん、サボテン100円で売ってるんですね、びっくりしたわ俺。サボテンっていうのはだけど水やらないといけないのかなちょっと育て方がわからないんですけど、あのちょっとあの花瓶があったんでね、花瓶だけは変えてね、あの花瓶はまあいくらかすると思うんですけど、家にあったのを使ってね、うん、まあでもインテリアになるなっていう、そんな考えたことなかったけどね俺はね。映えですか、映え。おいっ子はだから映え気にすると思うんですよ、最近の若い子はね、インスタ映えとか言って。俺はそういう性格じゃないんで全然気にしてこなかったんでね、それで最近なんかちょっと気にしようかなっていう、部屋もね綺麗にして、うん、俺ら世代はそういう人多いですよね友達なんかあのね、中学生の友達いたんですけど、ジャンプでベッド作ってたからねあれどっかでなんかジャンプ放送局かなんかでね、ジャンプのでベッド作ってるっていう情報が出回ったんかな、それで真似する人いましたよね、ね、ジャンプのベッドとか本当にやってたやついるおったな。うん、まあ翌週やね。よし、ね、前も話しましたけど、だから今のねルームツアーとか部屋紹介見てたら若い子すごいよね、子供たちね本当に。うん、ね、だから動画とかみんな普通に小学生でも撮る時代だから、やっぱり客観性が生まれるんでしょうね。うん、そういうのを俺らの世代ね、え動画なんて高くて買えなかったじゃないですか、親もね、ビデオカメラとか、まあ、当時からビデオカメラはあったと思うんだけど、もう10万円以上してたんじゃないですか。俺らとても俺らの家族は買えなかったし、ね、だから中にはそういうビデオカメラ買って野球とかスポーツでね、あのフォームとか撮って、まあ、ここを改善しないといけないよとか教えてくれるね親もいたんでしょうね。うん、ね、今は誰でもできますからねそれがね。うん、ね、客観性は重要だよっていう、なんかダビッド・アドバンスで偉そうに語ってましたけど、ね、スポーツとかやっぱりね動画とか役に立ちますよね。うん、愛ちゃん調教しないとね。うん、なんかモチベが上がらんな愛ちゃんもね、なんでだろう。うん、ノーノーノー、よし、まあ、芝居やっていきましょう。ね、コントローラースタンドも買って、ね、いろいろ小物を買ってたんですけど、うん、なんかね、あのウォールシェルフっていうんですけどね、壁に作る棚ね、あれ簡単に作れますね。あのネジとか打ってないんで、あのなんだ、裏が、なんて言うんだっけ、あの、柔らかい、画鋲とかさせる壁。あれなんで、すぐ作れましたね。うん。あれつけたら、なんかガンプラと合わないような感じがしてね。ガンプラとウォールシェルフ、なんか合わないような感じがするな。さて、あれ？ちょっと待って、3月4週といったら高松の記念。だよね。ちょっと待ってくださいね。あ、飯屋か。飯屋、ちょっと、絶好調にしようか、これね。うん、その方がいいんでねえかい？うん。ね、ここ、全力だよ。ならなかったわ。まあいいわ。ゆきしゅう。さて、行きましょう。
うん、やっぱりね、収支が落ちてきてしまったね。うん、まあダノンスマッシュにはスピードで勝ってるんやね。エアロビレシティってそんな強かったでしたっけ。まあ行きましょう、レース。ちょっと持たれましょうかね、腰が痛いな。うん、だいぶマシになったんですけど。ね、朝晩はちょっとマシになってきましたね、暑さの方がね。うん、さて行きましょう。激戦必至の 1200m、 切れ味鋭いスピード自慢たちがしのぎを削ります。最速をかけた戦いが頑張ってほしい。スタートしました。うん、ね、外枠だからでこれはいい枠だよね。うん、1番アンバルグライベンペースを作ります。まあエアロビロシティがどこまで強いのかね。9番 BB ガルダン、コーヒーを切り、各馬第3コーナーをカーブしていきます。4番モズスーパーフレア、コーヒーを切り、その外、さて外からダイアナヘイロ、これを見るように外側15番ラップタイム、リフスペトフ、内側8番ダノンスマッシュ、うん、34秒7。まあ位置取りも最高ですねこれね。ちょっと遅いかな、34秒7ってね。うん、さて外から召し上げ G1 4勝目を狙って、メッシアが伸びない、いい頃の伸び足がない、もう実力がないのか、落ちてきたのか、お前。ちょっと、これはもう力が落ちとるな。ねえ。ダメだ、これは。メッシアも能力落ちたね。引退かな。ねえ、明らかに能力落ちとるな。こんなはずないもんね。ああ、限界、あ、入れ込んでたんや。ねえ、あんな2回も直球するからや。これ力負けじゃないな、それならね。まだ引退は早いね。うん。やっぱりそのね、2回調教してね、レースに出すっていうのはモロハの剣やね。ね、うん。入れ込んでるからちょっといい子が生まれてほしいんだけどな。何つけたらいいんだろうね。はい、ジパング。ジパングね、完璧な状態にしましょうね。うん、アイちゃん、はい、ノーノーノー、ちょっと逃げ試してみようか。逃げでどこまで持つかね。うん、ひょっとしたら高塚記念でうちは聞いたら逃げなあかん時もあるかもしれんからね、試してみようかね。まあ、ただ 2200m 逃げ切れるかなって不安あるんですけどね。先行で腹くくって勝負するか、そういうシーンも出てくるかもしれませんよね。できれば逃がしたくないんですけどね。ダートやるって言ってたね、これ前。芝やってるわ。よし。まあ、おそらく出れると思うんだけどね。弾かれる可能性もあるけどね。さて、取りに行きましょうね。ノーノーノー。まあ、まなりでいいよね。よし。アイちゃんはね、ちょっと調子をね、崩してるっぽいんで、もう一回やるか。よし。まあ、メッシアはね、まあ、安田記念目指してやっていくか。ね、4戦使えるよね、これはね。期間空ければね。まあ、旧車でやろう。まあ、それジパングね、絶好調にしましょうよ。よし。さて、最後はね、完璧な状態になってほしい。よし、完璧や。ちょっと一旦切りましょうかね。はい。はい、行きましょう。まあ、翌週やね。なんか建物建てましょうか。ね、事務所。なんかあるかな。まあ、診療所高いね、これね。放牧中の乳牛馬用の拡張した医療施設です。なんかあるの、これ。
高いよねこれね。うん、小宝地蔵繁殖牝馬の不受胎が、これやっとこうか、安いしね。よし OK。 うんね、不受胎がなくなるのはいいですよね。そんなあったんや、全然知らなかったわ。うん、まあ、ミッションも一応やっときましょうかね。クロウと売人ですね。うん、さて行きましょうかね。よし、うん、大阪駅にレッツゴー。よし、うん、まあダービー今日先か。 5G そんなスピードないね。これアイちゃんもこの枠だったら逃がすしかねえよな。ねえ、まあ、逃げてもやれたことがあるので、もう逃がすしかないわ。まあ、行きましょう。レイス。よし。あ、レイス。ねえ、皆さんリアル競馬に励まれるんですかね。俺はもう全然当たらないんで、もうしばらくやめますね。うん。G1 シーズンに、またね、戻ってきたいと思いますけど、なんでこんな当たらんのかな。うん、まあでも回収率今年はでもどれぐらいかな、今ね 50% ぐらいかな。まあ 50% だったら普通にそういう時もありますからね、うん、去年がちょっとひどかったからね本当に、うん、まあスキップでいきましょう。アイちゃん頑張れ、アイちゃん頑張れ、アイちゃん打ち、アイトル打ち、アイトル、ちょっと打ちに行かせるな。アイテル、アイテル、ちょっと頑張れ頑張れ、ちょっとスピード足りないな、やっぱりね、芝のレースだとね。京都金牌勝ってるんだけどな、まあ、苦しいな。 5G ダメだ、逃げ間多いと壁になるよな。まあ難しいね。入れ込み両方ともに、なんでそんな入れ込みになってきたん。たまにそういう時あるよな、なんか入れ込み馬が多発するみたいな。ちょっと 5G もね、先行の方がいいか、無理して逃がす必要ないよな。ねえ、印がなんかいまいちやね。シバルグラン。ジパング逃がそうか。ねえ。よし、こう。レース。まあ、ノノノはやっぱ先行でいかないとね、宝塚記念はね。逃げだったら持たないと思うな。あと怖いのは壁なんで、ねえ。壁、外枠引いたらいいんだけどね。まあ、ジパンクは1枠1番から逃がします。最後の優勝、とくとご覧あれ。出遅れたわ。ねえ。ちょっと、まあでも前行きましたね。大丈夫、大丈夫。ねえ。まあ、ノーノーノー最高ですね。まあ、ちょっとジパンク苦しいな、あの位置取りはな。ねえ。まあ、ノーノーノー最高ですよ、これ。どういう競馬を見せてくれるか。前走ね、強かったですから。宝塚記念まで負けられない。うん、凱旋門賞に出たいね。まだ1回も出てないからね。ロンシャンの地をね、拝みたいですね。ね、自己主張ノーノーノー。前半の 1000m は1分1秒9、1分1秒9、まあスローですよね。これ両馬場かな。さて、ジパングにもね、頑張ってほしいんでね、内から抜けてきてほしいな。さてね、ノーノーノーは最高の位置取りだ。遮るものは何もない、何人たりともね。ジパン苦しい、ジパン壁や、くっそ、ノーノーノーいけ、ノーノーノーいけ、頑張れ頑張れ、ちょっと外からなんか来るぞ、シャバイの間が、ちょっと垂れるな、垂れるな、ノーノーノー頑張れ、頑張れ、ちょっと垂れるな、垂れる、ノーノーノーらしくないぞ、お前、あれ、ちょっと2着や、ゴールドアクター、あれ、こんな競馬すると思ってなかったな、ちょっと能力落ちてきた、ひょっとしたら、ねえ、重馬場はダメなんか、重で弾けなかったんですかね。
まさか負けるとは。いや、高槻でもね、盤石とは言えないんかな。ね、アキコバ3冠達成したときは、逆に高塚も勝てるんかなと思いきや、ちょっとわからんね。はい。まあ、ここ放牧出して、ちょっとダートチョッキやった方がいいかな、やっぱりね。直前までね。ちょっと高塚までダートチョッキやるわ。ララはなんか言われてたよね。まあ、すびこめ言われた馬が1頭しかいなくて、ね。ちょっと今年の2歳もね、あまり期待できそうにないんで、やっぱアズナブルはそんな走らん、あ間違えた。大丈夫。レースあったっけ。あ、翌週やってしまいましたね。まあ、いっか。あ、ジョッキー、行き添えジョッキー乗ってもらおうか。ね。よし。加藤くん。まあ、ダートやりまーす。まあ、この後ね、ダービーも行きたいんですけど、ちょっと4着以内に入ってね、権利取ってほしいね。ちょっと難しいかもしれませんけど。5G がなんかね、伸びあぐねているなと。5月1週だからもう落ちてきたのかな。そんな感じもしますね。どうしようかな。まあ、今日は行かせましょう。よし。ノーノーがまさかね、どうしようかな。まあ、ここ放牧出して叩いて高塚の方がいいですよね。ね、放牧出します。まあ、能力落ちてきたかもしれないね、ひょっとしたらね。去年がピークだったのかもしれない。まあ、愛ちゃんはね、だらしない競馬でしたね。まあ、芝の G1 出してもしゃあないし、まあ、取ってない平安ステークス行かせましょうか。よし。愛ちゃんもね、落ちてくる頃だと思うんでね。ね。はい。まあ、それで、ね、ジパング引退させよう。飯はまだいけるね。で、ララはね、いろいろ言われてたんですよね。まあ、これ入れましょうね。ね、ダッシュ、スタミナ、根性、スピードだけ言われてないよね。これ入れましょう。早熟だし。やれるかもしらんよ。何しようかな。エミ。エミ花子でいっか。よし。OK。エミ花子。エミ花子。よし。どっちがいいんだろうね。やっぱり階級者か。ね。まあ、これも凱旋門賞とかいけるとか、まあ、すぐ引退させるかもしれませんからね。階級者入れるわ。よし。まあ、それで、スピード言われたのがニュートリノでしたっけね。まあ、このまま4月入級ではなかったんや。4月入級の方がね、クラシックいけると思うんで、ねえ、まあ、ただ希少なんだよね。まあ、あとはスピコメ言われなかったね。はい、まあ、しゃあないわ。よし。まあ、行きましょうかね。サツキショー。よっこ一緒。よっこら小一でしょ。よっこら小一って何やったっけ。まあ、CC ついとるね。ねえ。アサートナリア本命で。まあ、2番手以降はそこまで強くないね。ねえ。ただこれなあ、ちょっと難しいな。逃げていく。逃げていった方がいいんちゃうかな。ちょっと内枠逃げ巻いて、先行馬1頭ですよね。ちょっと前詰まるかもしれないから、前から行くわ。あとは、スローになることを祈る。レース。終始ついてるから。ね、4着以内ならチャンスあるんじゃないですか。ね、結構成長してくれたんだなっていう。ダービーもね、ワンチャンあるかもしれませんよ。サートルが詰まる可能性あるからね。さて行きましょう。
コバクラシック戦線の初戦となる重要な一戦。さあ今日はやっぱり前残りがないからね、うん、スタート決めて、よし、ナイススタート、うん、外回りたいんだよね。ちょっと2頭前行っちゃったね。ちょっともうちょっと前行きたかったんですけどね、外回りたかったんだけどちょっと内入っちゃったな。うん、サートルあたりがねもうしっかり盤石の競馬やね、うん、この位置はちょっと後ろやな。ねえ、逃げししたんですけどちょっと消極的ですね、池添ジョッキー。難しい、サートルとね競り合って、あ、ちょっと引っかかっとるわ、ダメだこれね、引っかかってしまいましたね。あっちゃ、これはもうちょっと苦しいな。うん、ちょっと難しい競馬になったなこれは。うん、サートルに突き放されると思うんですけどね、なんとか食らいついてね行ってほしいな。1分0秒まあ早いよね、早くはない、平均ぐらいか、スイッチ版ではね59秒早いよね、スイッチ版ダビスターではね。うん、いやこれ4着以内に入ってほしいんで、勝てとは言わないからね、うん、4着以内に、まあ、ちょっと前がね飛ばしたのか、思いのか後方やねこれ。うん、ちょっとね苦しい競馬になりましたねこれね。まあ、サートル抜けていくと思うんで、サートルの後ろから頑張れ頑張れ頑張れ、手応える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 、最後までバテるな、バテたかな。させさせさせ、頑張れ頑張れ、最後まで頑張れ頑張れ、4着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 に入れ4着。あか、もうちょっと前から競馬しないと、もうねえ結構頑張ってたんですけどね、最後垂れたかな。うん、逃げを指示した意味ないじゃんかよっていうね、まいったな。もう8着じゃもうダービー出るかわからんよね。うん、もう1戦出すわけでもいかんし、もうかけるか、もうこのまま2勝クラスで出れるかな、わからんよね。もうかけるしかないよな、ダービー難しいな、権利取れなかったわ。うーん、他のところ使えばよかったかな、やっぱりねえ。あ、そうだ、種付けやね。ちょっと考え方変えなあかんのかな、ね、あ、そうだ、引退させようね。まあ、トゥルーマン引退かな、まだいけそうやけど、ちょっとアズナブルが意外となんか子供走らんのかな。うん、まあ、引退させよう、トゥルーマンね。このまあ子供走るからね、本当にねえ、ちょっともったいない感じもするんだけどねえ、まあ、引退やな。よし、売れないよね、どっか買うとこであると思うよ、ね、え、うん、まあそれでジパング引退させるわ。うん、うん、芝入り、よしよし。うん、まあそれでですね、種付けですけど、うん、まあアマテラスとね、アマテラス名品やからね、まあアマテラスとジパングつけたらどないか、あ、能力出るんやね。あ、ごめんなさい、なんか勘違いしてた、能力種付けの時出るんやね、 BA 気象いいんやね、底力 C やね。どうかな、底力 C はね、アズナブルとかいいもんね、底力とかね。あ、いいねこれ、つけましょうか。はい、上級の種母、上級の繁殖牝馬に種付ける、初っ端だからね。うん、さてレコンドルをね、ちょっとエンジョイ、エンジョイつけたんやね。エンジョイつけようか。ね、アズナブルの子供が、どうなのかなっていうね。まあ、一回しか種付けてないやね。ちょっとわからんな。アズナブル能力あると思うんだけどね。ね、強かったですからね。うん。まあ、エンジョイつけるか。はい。うん。なんか自家生産場のね、種馬ばっかりになってきたな。ね、種付けね。はい、セイラー。アズナブルもね、まあこれからだね、だからアズナブルが走るかどうかね。うん、ね、アズナブルがダメだったら沈没してしまうかもしれないみたいなね、国会牧場は。うん、
ラムタラにかけた日高の牧場みたいなね。日高だったっけ、岩倉ポン。あ、気をつけようか。なんかこの辺りからいいもん生まれないかな。かなりスピコメこの中で言われたのはやっぱアズナブル、かなりスピコメ言われましたっけ。やっぱりかなりスピコメをつけた方がいいんかな、どうですかね。ああ濃いねこれね。コディアックつけようか。よし、上沼ですね。やっぱ上沼の子供期待したいからね。まあエンジョイ不受胎やったんや。不受胎か、エンジョイ。ちょっと濃いかな、これやめた方がいいね。ね。まあこれも濃いな。アズナブルか。ちょっといまいちやな。ちょっと考えようね。ちょっとコディアックつけるか。ね、ノー、ね、インブリードないけど、まあつけよう。はい。上沼の子供は走ってもらわないと困るんで。よし、行きましょうか。それでね、カツオどうですか。疲れないね。まあ、あと一戦叩いてダービー出れるかな。なんか使いたいですよね。まあギリギリダービー出れるのかな。まあなんか使っといた方がいいかね。まあ京都新聞杯叩こうね。よし、疲労溜まってないんで、なんとかあと2戦持ってほしいなと。さて 5G もね、まあちょっと落ちてきた感じは否めないな。 5G はね、まあ早熟馬だったんですかね。愛ちゃん、愛ちゃん順調ですね。まあ半路やってきまーすね。スターフィールドがね、そのなんだ、プレミアム版を買ったらもうプレイできるのか。やりたいなと思ってね。まあ PC ね、買いたいっていう話したんですけどね、ちょっとまだ、まあ一応まあお金あるんだけど、まあまだ買ってないんですよね。買いたいなっていうね。スターフィールドももちろんできるでしょうから。ね、まあ最近なんかゲームあまりハマれなくてね、正直。スターフィールドも実際買ってやるのかなっていうね、どうなのかなっていう思いはあるんですけどね。ああ、慣れとるね。行きましょう。よきしゅう。よし。まあ、ノーノーは安田から行きましょうか。ね。安田でどういう競馬を見せるかね。安田、を叩いて高崎記念が理想ですね。よし。まあ、ののももう5歳なんでね。まあ、メシアはね、安田記念目標なんで、あと一戦なんか気を配使いましょうか。よし。まあ、叩いたらね、あの、気力も戻ってくると思うんでね。よし。まあ、ののもね、仕上げていきましょう。ちょっとダーッとやった方がいいかな。ね。スタミナが落ちてきてるんかな。放牧出したらスタミナ落ちるよね、多分ね。まあ、ゆっくり仕上げていきましょう。5G。よし。加藤くん。加速君の京都新聞杯までやりましょうか、今回。ちょっと早いかな。まあ、芝やろうかな。成長期だからね。
よし。よし。よしゅー。はい、ニュートリノ来たね。ね、馬体はすごい重厚感がありますね。ね、ドゥラメントの子供で、まあ、スタミナも持つのかなっていうね。うん、夜桜っぽいは知らないね。うん、名前何にしましょうかね。うん、うん、加藤君、ここはちょっとね、2着以内に入ってね、賞金を加算したいね。まあ、そしたらダービー行きますからね。うん。まあ、馬なりで行きましょう。さて、ここでね、どういう競馬見せるかね。まあ、先行で行きたいですよね。うん。まあ、あとは枠ですね、やっぱりね。うん。よし。うん、ノーノーノー。うん、よーし、戻ってきたね。順調に来ております。ちょっとでも能力落ちてるんちゃうかなっていう、否めないですね。9月1周入級だからね、こんなところでへばっていてはいけないんですけどね。うん、もうちょっと頑張ってほしいなねえ。去年なんて負けたんだろうね、本当に完敗でしたからね。まあ、距離の壁なのかもしれませんけど、うん、なんかね、冴えないな、飯屋も。飯屋も晩年やね。あ、ちょっとコメントね。はい。うん、まあ言われんよね。よし、入球させよう。ニュートリノ。紙を噛んでにしようか。紙を噛んでって何でしたっけ？ね、男間ですよね。国会探偵。神尾鑑定。神様、仏様でもいいね。神様を仏様って入るんや。よし、OK。神を噛んで、神を噛んで。よし。うん。まあまあ階級者だよね。凱旋門賞行くかもしれないんで。よし。さて、今回ちょっと早いけど最後にしましょう。ね、テンション低いですから。ね、よし。まあ、次回ね、ダービーとね、高槻記念やりましょうよ。ね、次回盛り上がりましょう。よし、今回は。あ、種付けや。え、藤田やったん？なんだそれ。まあ、ジパングつけましょうね。うん。ジパング君がやっぱりね、その、なんだっけ、恐れをなしたんですかね。アマテラスに。恐れをなしたのかな。あまりの神々しさにね。うん。アマテラス。神の馬。なんでやねん。なんでやねん。トゥルーマンつけてたんか。去年空体やったよね。なんでやねん、何つけたらいいんかな。うん、ジパング。ジパングつけようか。うん、いいね、これは。サンデーと4ヶ月は走るんちゃう、なんでやねんの子供。うん。さて、行きましょうか。京都新聞杯。まあ、期待したいよね。よきしゅう。加藤くん、印が展開だけ、まあ、先行だよな、これ。いや、この印 2200m ね、距離大丈夫そうですけど、この印だったら厳しいよな。サンゾバース、アドマイアビルゴにこんだけ負けてんのか、厳しいね。ステイフーリッシュにも負けてるんで、なんとか2着入ってほしいな。ダービーとか行ってらんねえよっていうね。スピードが足りないよね、そもそも。
皐月賞の印見たらちょっとはやれるんかなと思ったけど甘くはないね。うん、京都競馬10レース、うん、G2 京都新聞祭。さてね、ちょっと前の位置行ってほしいですね。パンパンの両馬場なんでね。うん、よし、いいスタート。スタートいいね、これもね。少しバラついたスタートになりました。まず何がいきますか。うん、5番ブラックスピネル先行にしたっけ。これ逃げてもらうから大丈夫かな。行こう。よし、いい位置取ったよ。ここからが、うん、いい位置。さっさっさっさ、頑張れ頑張れ。アドマイビルコさせるさせる。スピードあるスピードある。頑張れカツオくん、行け。カツオ真ん中から、カツオ真ん中から、カツオ真ん中から、カツオ頑張れ頑張れ。カツオ先頭に立った。粘ってくれ粘ってくれ粘ってくれ。完勝だぞこれは。こんな強かったのかカツオくんは。よし前哨戦を勝利していざダービーへ。ねえ、あ、来週ちょっと楽しみあるかな。ねえ、状態がちょっとギリギリなんでね。ねえ、見事なければ、はい、使ってよかったね。よし、うん、入れコンドルの子供だからね、ダービー行かせましょうよ。よし、今の競馬見たら楽しみあるね。ちょっとスタミナ足りんかなっていう。うん、うん、メシア、はい、はい、ファブジー、はい、うん、よし、じゃあハヤトで行こう。よし、さて状態どうですか。まあ疲れありますよね。多少だからまあ大丈夫でしょうね。次回ダービー楽しみです。それではね、ご視聴ありがとうございました。また会いましょう。